昨日のクイズの答え。アドバンテージって言葉ね。アドバンテージって言葉は聞いたことありますよね。まあ、例えばテニスなんてね、今ウィンブルドンやってますけどね。まあ見てると、ね、アドバンテージ。誰々のアドバンテージなんですね。まあ、2連続でサーブとか入ると勝ちますけどね。そのジュースとかになった時にアドバンテージって言葉が出てきますけれども、このアドバンテージは使い方間違えるとひどいことになります。まあ、例えばこれ一番の問題は、A だったらこれは強みって意味です。私たちの強みだ。褒めてるんです。すごく。A だったらね。B の言い方になっちゃうと、めっちゃくちゃ陰口叩いてます。あいつよ、いつも俺たち利用してよって。ね。で、2番の方の関係福祉に関しては、しっかり日曜日にもう一回やりましょうね。はい。では今日の問題。頑張って。